皆さん、こんにちは。今回は、マリアナ、ウェブ、の都市伝説を、紹介します。ここ数年で、真相ウェブの話題が増えましたね。真相ウェブは、その名の通りネットの深い部分に、存在するものですが、さらに深い部分にある、マリアナ、ウェブをご存知でしょうか？真相ウェブは、通常、限られた人しかアクセスできません。その中で、TORという技術で接続できる、違法性の高いサイトをダークウェブと言います。それらはすべて、一般人でもアクセスが可能ですが、マナリア、ウェブは、ダークウェブよりもさらに深い場所にあり、政府の機密情報や、高度な AI が存在するらしいです。膨大すぎるデータゆえに、通常のパソコンではアクセスすることができません。量子コンピュータと呼ばれる、従来のコンピュータよりも、計算能力の高いコンピュータが、必要です。しかし、量子コンピュータは誰でも、使えるわけではなくようやく、開発の段階に入ったレベルなので、使えるとすれば一部の研究者だけです。さらに、情報の中には知ってしまったら危険なものもある、らしく、アクセスするだけで、政府から消される、といった噂もあります。そんな恐ろしいものが、本当に、このウェブ上に存在しているのでしょうか？マナリア、ウェブの真相を、追っていきます。さて、皆さんはマナリア、ウェブを、ご存知でしたか？日本でも、数年前から、YouTube などで真相ウェブの話をよく聞くようになりましたね。このような画像を見たことがある人は多いのではないでしょうか？ウェブの階層を表した画像で、よく真相ウェブの怖い話に使われていますが、このレベル5にマリアナ、ウェブが書かれています。この画像が流行り出したのは、2011年から12年頃だと考えられます。また、マナリア、ウェブに関する情報は、日本で広まるのは遅かったものの、海外では2011年頃からすでに、噂されていました。このことから、この画像が噂の発端である可能性が、高いです。では、これに書かれているのはすべて、真実なのでしょうか？すべてとは言いませんが、嘘も混じっています。例えば、レベル2に位置する4ちゃん。これは検索すればヒットするので、レベル1になります。そもそも、ウェブには、こんなに深さのレベルは、ないと言っていいと思います。真相ウェブにアクセスするための、接続方法が異なるだけだからです。例えば、ダークウェブにハトワが必要です。他にも、特定のソフトでアクセスできる場所は、たくさんあります。それらはすべて、接続方法が異なるだけで、深さという概念は存在しません。この画像は、人々の好奇心を煽るために、作られたのでしょう。階層が存在するとすれば、老層ウェブと真相ウェブの、二つだけです。最後にもう一つ、量子コンピュータについてです。マリアナウェブに接続するために、必要なものですが、2011年当時は、実用的なものは、開発されていません。それなのになぜ、量子コンピュータでアクセスできる、マリアナ、ウェブの存在が、わかったのでしょうか？実は、2011年には実用的なものはなかったのですが、カナダの企業が、量子コンピュータを建造した、という報道がありました。これを見て、マリアナ、ウェブの噂が作られたのかもしれません。いずれにしても、マリアナ、ウェブは存在しないと、思います。いかがでしたか？あの画像を見ると、ちょっとワクワクしてしまうのは、私だけでしょうか？マリアナウェブは創作だったかもしれませんが、インターネットにはまだまだ、知らない世界があると思うと、楽しくなってきませんか？